こんにちは、ジュビロ磐田の藤川です。有賀です。今回、ジュビロ磐田が皆さんに紹介するルヴァンを使ったレシピは磐田のトマトでスイーツルヴァンです。それでは早速、食べてみたいと思います。いただきます。結構好きなんですよ、これ。そうですね、トマトが甘くてルヴァンの塩味といい感じになってとても美味しいです。チーズが結構蜂蜜といい感じにマッチしてて、それをトマトがカバーしてるんで食べやすいです。元磐田のトマトは糖度が高いのでとてもおすすめです。皆さんもぜひこのレシピをお試しください。